お掃除機能付きのエアコンとノーマルタイプのエアコン見分けついてないお客さん結構いるなぜって話なんですけれども、今からその説明2つ見分け方説明していきます。まずリモコンからどうぞ。リモコンに手動お掃除とかフィルター掃除って書いてるやつは基本的にお掃除機能付きで OK です。ちょっとややこしいのが内部クリーンとか内部乾燥だけ書いてるやつは基本的にノーマルタイプで OK です。あとはシンプルに出っ張ってるかどうか大きさですね。これお掃除機の付きしかも難しいやつ。はい、ノーマル。お掃除機能付き、お掃除機能付き、ノーマル。ノーマル。お掃除機能付き、ノーマル。これ、お掃除機能付きと見せかけて、ノーマルだけど、お掃除機能同じ抜けたノーマル。お掃除機能付き。難しいお掃除機能付き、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 お掃除機能付き。お掃除機能付き難しい。お掃除機能付きかなノーマル。お掃除機能付き。お掃除機能付きの P4。こんだけ見たら大体みんな分かってんちゃいますか？では以上で終了です。ありがとうございました。チーズ